てのコーナーです。今日はこちら、マレーシアからです。経済成長が続くマレーシア、人口の増加に伴い子どもの数も増え、15歳以下は全体の3割を超えています。子ども向けのグッズやサービスを扱うキッズビジネスが急成長する中で、ユニークな遊戯施設を立ち上げ注目されている日本人女性がいます。事業拡大のために奔走する姿を追いました。クアラルンプール郊外にあるショッピングモール、ここに地元の子どもたちでにぎわう場所があります。体を伸び伸びと動かして遊べる遊具の数々、さらに走り回れる開放的な空間が人気を集めています。 This has become a very good place for us to bring them to exercise。この遊戯施設を経営する木村のぞみさん、25歳です。開業からわずか2年で店舗を6つにまで増やしました。利用料は子供1人当たり600円ほど。他の店に比べて少し高めですが、週末には500組以上の親子が訪れます。その理由は独自のサービスにあります。子どもたちの安全に目を配る目的で、育児や保育の経験が豊富なスタッフを配置、親たちも安心して遊ばせることができます。そしてもう一つ、大ヒットしているのは誕生日パーティーを店内で請け負うサービスです。食事の提供から飾り付けまで予算に合わせて親子の要望に応えます。週末はいつも予約でいっぱい。今では親同士の交流の場にもなっています。親子の声に臨機応変に応じる柔軟な対応が評判です。大人と子ども、親子が一緒に遊んでもらえるような、子どもだけではなくて家族、大人たちも笑顔にできるような、そういうお店にしていきたい。幼い頃から海外に興味を持っていた木村さん、大学時代マレーシアのホテルスタッフの求人をたまたま目にし、単身クアラルンプールへ。さまざまな習慣や文化が入り混じる多民族社会、木村さんは個性が重んじられる環境に魅了され、ここで暮らしていこうと決意します。遊戯施設の経営を思い立った背景には南国特有の事情がありました。年間を通じて最高気温が30度を超えるマレーシア、熱中症を避けるため家の中で遊ばざるを得ない子どもたちを見て、のびのびと楽しめる場所を作ろうと木村さんは思ったのです。子どもたちの健康をサポートできるようなことをしたいなと思ったんですよね。と考えると、でも外にある公園では誰も遊ばないと、だったら屋内に公園を作ろうかなと、単純な発想なんですけど、遊戯施設について何の知識もなかった木村さん、まずは日本で施設を経営する会社に飛び込み、スタッフとして働きながら運営のノウハウを身につけました。さらにマレーシアで15年近くにわたってビジネスを展開している実業家に協力を仰ぎました。家具の工場を経営する安藤昌司さんです。熱意あふれる木村さんに可能性を感じ、自ら広い人脈を使って日本の企業などに掛け合い資金を調達、今も会社の経営を全面的に後押ししています。木村さんは回転が早い、切り替えも早い、
割と若い人たちが元気がない人たちが多いんですけど、その中で初めて会った時から、まあ、この子はすげえなと、でこの子ならやれるなと。各地で商業施設の建設ラッシュが続く中、木村さんは事業拡大のチャンスを逃すまいと奔走しています。この日、契約に向けた交渉を進めるため建設現場に足を運びました。客を引きつける店構えを実現するために施設の責任者に対して次々と要求を出していきます。木村さんはマレーシア全土への出店を目標にしています。キッズビジネスを牛耳るというか、子供に関わるようなことを全てチャレンジしていきたいなと思っています。マレーシア一の遊戯施設を作りたい。木村さんの奮闘は続きます。若干25歳です。若いですよね。まあ、マレーシアでね、キッズビジネスがこう今求められてるっていうその嗅覚が働いた人なんでしょうね。行動力も人一倍あるんじゃないかなと思いますけど、例えばその会社を立ち上げる前に中国、タイ、インドネシアなどアジア8カ国も回って自分で遊戯施設を視察したそうなんですね。で当時は自己資金ほとんどなくって、ホテルに勤務していた時のわずかな蓄えだけだったそうなんです。まあ、その後複数の日本企業から出資を受けて1号店のオープンにこぎつけると、まあその次々とユニークなサービスを打ち出して会社急成長しているということで、あの現地の育児雑誌でも満足度が最も高い遊戯施設として紹介されるほど人気があるそうです。まさに時勢によってるっていうことですね。あの木村さんの活動については明日 BS1 で放送のアジアで花咲けなでしこたちで詳しくお伝えします。今夜のニュースカフェでした。